球なんですけども、皆さんどのようにお過ごしでしょうか。2ストライクワンボール、3試合にお送りする今週のコミュニケーションはこのロボットがセミナルです。今週の日々の1週間の1ヶ月間ということで、ブラインドジャンクション月曜火曜担当の僕北川がお送りしますので、お届けしています。今最初のコミュニケーション、僕も今辛い方にちなんできて恐縮でございますが、この辛さが癖にな